ダナーホワイツウルヴァリンレッドウィングチーペアチャンチャチャンということでホップのブログです。皆さんお元気でしょうか。今日ご紹介するお仕事はこちら。チャンチャンチャンチャッチャカチャカチャチャンチャッチャカチャカチャゲッタグリップのソール、剥がれを再接着しました。ネジもですね、新しく留め直しましたんでこんな感じです。結構ゲッタグリップの再接着剥がれちゃったのを直してます。ゲッタグリップの修理カスタマーぜひ当店によろしくお願いします。ということでゲッタグリップ直したホップでした。またね、アフィーダーゼンバイビー。